通報を受けた警視庁航空隊のヘリコプター大鳥8号がやってきました。警視庁機動隊水難救助隊の隊員2名が乗り、航空隊と協力して救助に当たります。ヘリコプターが乗用車を発見し、空港に近づいていきます。救助隊員が本当に走るよ、救助隊の協力により